今掘っていたところですね。これ出てきたんですけど、これですよ。こんな感じで穴が開いて出てくるんですよね。こういう穴を、もうこれだと10センチ、15センチしたかな、10センチぐらいしたかな。こういう、まあこの木は比較的根が広がってるんで大丈夫なんですけど、根が浅いやつはもうすぐダメになるんですよ。だから何て言うんですか、自然派、自然栽培でしたっけ？無農薬栽培か。無農薬栽培に近い感じで樹木を育てて いる場合に、急に枯れたっていう場合は、農薬撒かれたというよりは、モグラによって地中にすっごいでっかい空洞が出てきてて、根が水を吸えなくされてる状態になってる。という場合が、否定できないです。なぜかっていうと、農薬をまかれると、農薬撒いたところがすごい黄ばむんで、それだとバレやすいらしいんですよ。で、動物による、なんていうんですか、被害というと、何も言いにくい部分があるのかなというのを感じるんだけど、そういう嫌がらせをするやつがおるらしいんですよね。いや、だからこんなところにモグラが、巣を作るっていうのも微妙にありえない話なので、まあだからモグラ余計の何かをしたら比較で具合がいいかもしれないですね。だからローズマリー農家の方で、そういうなんか不自然に枯れちゃったんだけど、農薬とか撒いたような感じで黄ばんでるんだけど、どうしてかなって言ったら、多分地面の中に大穴開いてるんじゃないかなっていうイメージがないわけでもない。ここら辺は大体これで多少潰せたので、こうやってジェットのやつ具合がいいですよ。このジェット。いろいろあるんですけど、これは。ホームセンターで売ってます。これシャワーで、これジェットで、これキーなんですけど、このジェットっていうのが、根を洗うとき具合がいい。盆栽の根を洗うときとかに、鉢を改めるときとか具合がいいですよ。あんまりやると根が痛むんで、あんまりおすすめできないんですけど。これで大体もう水が流れていかなくなったんで、大体止められたかなという感じですけど、ね。まあこんな感じにしておくと、まあ比較的、これでまたモグラが穴開けると余計分かりやすいので、まあ比較的予防にもなるかなという感じですね。まあそれでもモグラと分かったら、あとモグラ除けの何かをした方がいいかなという感じですね。という感じで、一見すると農薬で枯れたかのように見えるんだけど、一個だけ枯れてる場合は、もしかすると地面の中が空洞になってる場合があるので、そのあたりもちょっと調べてみた方がいいんじゃないかという話でした。以上です。